地元のあることないことをご覧いただきありがとうございます。今回は2004年11月17日、奈良県で帰宅途中の小学1年女児が行方不明になった後に殺害された奈良小1女児殺害事件について見ていきたいと思います。非常に胸くそ悪い事件内容となっております。当時35歳の犯人は小児性愛者で、過去には強制わいせつ罪などで有罪判決を受け服役もしていました。2004年11月17日、仕事のストレスやパチンコによる金欠などで苛立っていた犯人はこの日衝動が抑えられなくなり、わいせつ行為の対象となる女児を探しに行きました。午前10時頃から車で大阪府八尾市方面に行動を開始したが、好みのぽっちゃり系の女児を見つけられず、最終的には土地勘のある奈良市富雄地区で物色することに決めます。小学校1年の女児は学校を終え、午後1時30分頃には下校を始め、その10分後に母親と携帯電話で話しています。そんな少女の行動を犯人は監視していました。そして少女が一人で帰宅しているのを確認すると、優しいおじさんを演じ、車で送ってあげると声をかけます。こうして犯人は少女を車に乗せることに成功し、自宅に連れ込む口実として忘れ物を取りに行くと言い、自宅マンションに向かいました。到着すると今度は荷物が多いから運ぶのを手伝ってなどと巧みに少女を部屋に連れ込みました。犯人は少女と接していて、思った以上にしっかりした子であることに気づき、この子は家に帰ったら自分のことを親に言うんじゃないか、そう思うと前科のある小林は気が気ではなくなりました。親から警察に話が伝われば自分は捕まるだろう、欲望を満たした後は殺すしかないと次第に考えるようになります。午後3時頃、少女が宿題を終えたため、犯人はまず風呂場でわいせつ行為をしようと考えました。少女に膝と手が汚れているので風呂に入るように言い、服を脱がせて入浴させました。犯人は少女の体を触るなどしていたが、少女は嫌がり拒否反応を示し出しました。犯人は大声を出されると近隣に聞こえてしまうと思い、少女を風呂の湯に沈めて溺死させることにしました。犯人はもう一度顔を沈めるように誘導し、少女は素直にその通りにし、頭と体を押さえつけ、少女の全身を力ずくで浴槽に沈めました。少女は抵抗する力もつき、5分後には全く動かなくなりました。一方、少女の母親は午後2時30分頃帰宅したが、少女が帰宅した形跡がなく不審に思い、通学路などを探すも見つからず、夕方になっても帰らないため、午後6時45分頃、奈良西署に届け出をしました。殺害後、犯人はアリバイ作りのため、職場や行きつけの飲食店に出向き、そうこうしているうちに、犯人は仕官することを思いつきました。帰宅した小林はそれを試してみたが、少女の体はすでに死後硬直が始まっていたため、思うような行為はできませんでした。午後7時20分頃、口を開かせようとしても開かなかったため、ナイフで歯を10本えぐり取るという残虐な行為をしています。その後、少女の携帯に母親から電話がかかってきて、犯人は電話に出て、少女は俺のものにしたなどと告げました。さらに世間を騒がせてやろうと考え、午後8時4分、母親に少女の遺体の写真を送りつけました。それから遺体を車で生駒郡へぐり町まで運び、午後10時頃に道路脇側溝内に遺棄しました。それから約2時間後の11月18日午前0時5分頃、通りがかりの男性が少女の遺体を発見し、奈良県警は誘拐殺人、死体遺棄事件として特別捜査本部を設置しました。検視の結果、死因は水死と判明したが、側溝に水は流れておらず、肺に溜まった水は水道水と分かったため、犯人は水を張った浴槽などで水死させたと判断しました。また、少女の衣服に付着していた毛を鑑定したところ、血液型が B 型の成人男性の体毛であることも判明しました。事件当時、
犯人から身代金の要求もなく、捜査本部は犯人の目的を絞り込めずにいたが、当日の午後2時頃、少女が不審な男の車に自ら乗り込むところを近隣住民が目撃していたこともあり、知人による怨恨の可能性も視野に捜査を続けていました。そして12月14日未明、犯人と思われる人物から両親や親族の携帯に、次は妹を狙うと被害者の女児が持っていた携帯電話からメールが送られました。このメールにも被害者の画像が添付されていたようです。捜査本部は少女の携帯から発信された複数回のメールや電話の記録を解析し、すべてが河合町周辺から発信されていることを突き止め、その周辺を重点的に捜査していました。逮捕のきっかけは、女児の携帯電話から犯人の携帯電話にメール発信がされていたことで、その通信記録から割り出されました。さらに犯人は、緑のトヨタカローラ2を知人に借りていたことも分かり、防犯カメラには、この車が U ターンして、少女を追うように走行しているのが記録されていました。また、犯行当日は仕事が休みで、アリバイもなかったそうです。12月30日、奈良県警察本部は毎日新聞販売店店員だった犯人の自宅を家宅捜索し、女児の携帯電話とランドセル、ジャンパーなどを発見し、誘拐を認めたため逮捕し、その後2005年1月19日に殺人と死体遺棄容疑で再逮捕されました。母親へ少女の遺体の写真を送信した理由については、結果を知らせてやりたかったと供述していました。2005年4月18日、奈良地方裁判所で初公判が開かれました。検察官は、反省の気持ちも更生する自信もない、早く死刑判決を受け世間に名を残したいという被告の供述調書を読み上げました。第5回公判で被告は初めて謝罪の言葉を述べたが、犯行に満足したという気持ちに変化はないという内容の発言もしていました。また夢に少女が現れ苦痛を感じていたので逮捕されて楽になったなどと述べました。2006年3月27日の第6回公判で被告は、裁判は茶番、元から自分は死刑を望んでいると述べましたが、死刑を望む真意や少女の両親へ謝罪しない理由などについて聞かれても言いたくないと拒み続けました。2006年5月25日の第8回公判では、被害少女の父親が、被告人には反省や後悔が感じられない、極刑以上の刑を望むと述べました。被告は捜査段階から主張が2点3点しており、精神鑑定の段階では殺害を否定し、少女に睡眠薬を飲ませていたずらしようとしたが風呂の中で溺死してしまったと供述しました。しかし奈良地裁は、遺体解剖の結果ハルシオンは検出されず、水中でかなりの力で抵抗した跡があり、睡眠薬による溺死とするには不自然、自身の刑事責任を軽減するための虚偽と言わざるを得ないとして被告の主張を退けました。2006年6月5日に求刑公判が開かれ、検察官は被告に死刑を求刑したが、被告はあくびをして傍聴人を驚かせました。6月26日の第10回公判で、弁護人は被告の殺意を否定して死刑回避を求めましたが、被告は最終意見陳述では謝罪の言葉を口にせず、犯行は事故の命で償うしかないから早く死刑になりたいと繰り返し述べました。また同日、奈良地裁宛に書いた手紙では、償いは死刑以外ではできない、服役することになっても更生するつもりはないし、税金の無駄遣いになるだけだ、服役後社会に出たら次こそ死刑になるよう、大勢の被害者を出す残虐な犯行を行うとも書き記していました。2006年9月26日に判決公判が開かれ、判決宣告前、小林はガッツポーズをしたりにやりと笑ったりしていました。裁判長は、殺意は計画的ではなくとっさに起きたとする弁護側の主張は退け、事故の異常な性欲を満たすための犯行、被告人は根深い犯罪性向を有し反省しておらず更生可能性もないと指摘、そして求刑通り死刑判決を言い渡しました。奈良地裁は永山基準に言及し、
殺害は一人だが、被害者は抵抗もできない女児で、何ら落ち度がなく、性的被害にも遭っている。自己中心的な動機の残忍な犯行で、反省もない。遺族の被害感情や社会的影響の大きさなども考えると、結果はかなり重大で、被害者の数が一人であることだけで死刑を回避することはできない。本件の結果以外の情状も極めて悪く、生命で罪を償わせるほかないと言い渡しました。弁護側は判決を不服として即日控訴したが、被告は自ら控訴を取り下げ、2006年10月11日に死刑が確定しました。2006年10月30日、小林は遺族に対し、弁護人を通じて、自分の行為は人として最低な行為であったが、公判中に謝罪の気持ちを表したくてもできなかったと書かれた文章を手渡そうとしました。しかし、公判中の様子から本心からの謝罪とは思えないと遺族に拒否されました。弁護側は死刑確定を受け入れる方針だったが、2007年6月16日に一転して大阪高裁へ控訴取り下げ無効を求める審理開始の申し立てを起こしましたが、これは2008年4月に棄却されました。2008年12月には再審請求を申し立てたが、奈良地裁により2009年5月に棄却し、これを不服とした即時抗告も大阪高裁は2009年8月6日付で棄却しました。さらに最高裁へ特別抗告したが、2009年12月15日付で棄却され、再審が開始されないことが確定しました。2度目の再審請求の準備中だった2013年2月21日、大阪拘置所で死刑が執行されました。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録、高評価もぜひお願いします。